の人は今の人はどこに向かってんだろうね。こっち向きに走るのはどうなんだろう。この時点でそっちかっていうね。やっぱ一旦太平洋側に行くんだよ。今から今から戻して太平洋側に向かってる。耳が痛い。なんで？イヤホン。耳の形と左右が違うじゃない。そう。要は右の耳が硬い部分、周りの柔らかいところじゃなくて、ちょっとよりの硬い部分がちょっと出っ張ってるの。出っ張ってるのがスピーカーとかにずっと当たり続けると、だんだん硬くなってるとね。で左は何でもないのに右だけすげえ痛くなってる。それをなんかどうにかしたいんだ。削るしかないんだよ。耳を削ると。耳の軟骨を。軟骨削る。俺耳の整形をしたいと思ってんだよね。整形？イヤホンがさ、スルって落ちる形状なの。なんか耳のこうちょこってこう出っ張ってるところあるじゃん。イヤホンをさ支えてないみんな。そうだね。そこで大体。でしょ？で俺そこが開いてんだよね。なるほどね。ぴょこってしてるの閉じてる。閉じてない。で俺それがね普通だと思うじゃん。生まれてからずっと普通だから。だからなんかイヤホンいつもコロコロ取れるのに、なんでこんな形がふわっとされてるのかなってずっと思ってたの、子供の頃から。こんな血管ないよみたいな。でもみんなそれに文句言ってないから、である時に俺の耳の形はちょっと人と違うというか、これが違ってたんだっていうのを気づいたんですよね。そういうことで。耳の前の部分をなんか角度を変える手術をする。このぴょこって出てんのを閉じる手術をする。そんなのあんのかな。軟骨の形を変えるのかな。これ行こう。入る。侵入禁止って書いてあるけど。侵入禁止って書いてあるね。まあ一旦もう行っちゃおう。しょうがねえ、行き過ぎちゃったから。ここでちょっと止まって、実山椒見ていい？実山椒そんなに欲しいんだ。実山椒欲しいんだよ。はい、来ました。屋根が欲しい。ライダー専用駐車場所を守りましょう。じゃあそっち行かなきゃダメだね。こっちか。これかと思ったら違った。危ない。